まあ、今回ですね、まあ、場所がないっていうことで、まあ、練習がうまくいかないっていう方もいると思うんですけども、まあ、基本的に1畳の広さがあったらまあなんとかなるかなと思います。まあ、1畳っていうと本当に自分が寝てる、まあ、スペースだと思いますけども、まあ、それでも、まあ、練習はできないことはないかなと思います。特にですね、自分もそうなんですけども、今日まあ、ぶつけたりした、今日というかこの前ですね、ぶつけてしまった大型刃物なんかでも、まあ、ちょうど自分はですね、年がら年中扇風機出してるんで、ちょうど手前にある本当にね、もう1メートルぐらいのところのやつをちょっとスローでこうすく練習とかはしてますね。ゆっくりですけど。で、結局自分はどちらかというとですね、この刃物の練習をすごくしてるのかっていうと問われたら、どちらかというとそんなにしてないです。むしろですね、まあ普段は、まあ、スクワットとか腕立てとかですね、まあ足上げ腹筋とかそういうのをしています。でいつも毎回こういった刃物を使って真剣に突きの練習とかしてるのかって問われたら、どちらかというと自分としてはしてないんじゃないかなと思いますね。で、じゃあその普段の運動もじゃあどうかっていうと、まあ、非常にですね、少ないです。まあ、例えばスクワットで言うと、まあ、50を2セット。でもそのスクワットのそのどこまでしゃがむかっていうのは、もうやっぱり膝痛めてるっていうか、その膝痛めちゃいけないんで、本当に軽くですね、軽く曲げる程度のスクワットを 50×2 してます。で、腕立ては15回です。15回。それから足上げ腹筋も30回です。あとは基本的にラジオ体操とか簡単なストレッチで、まあそれを継続してるって感じですね。まあ継続が力なんで、まあ非常にですね、少ない回数ではあるんですけども、できるだけやってます。まあ、どうですかね、もう1年ちょっとはもう続けてますかね。まあ休む方が稀って感じですかね。まあどんな時でも割と続けてます。割と継続は力っていうことなんで、やってます。で、刃物も基本的にはこう持ってるだけの時も多いです。まあこうやってやっぱり持ってるだけでも結構重さで筋力がつくんでいいんじゃないですかね。刃物になれるっていうのは別にそのつくだけじゃなくて、ついたり切るだけじゃなくて、そうやって実際に持ってるっていうのも必要かなと自分は思ってますので、で持ってまあちょっとこう突きの相手に見立てて、こうやってカーブとかこうやって感じでこうゆっくりやってる時多いですね。でカラーミットも、まあ、こうやって持ってですね、相手に見立ててこのようにやってることが多いですね。これ下から引っ掛ける、こうやって戻すとか、こういった感じでできるだけ持つようにだけはしてます。実際真剣にですねこうやるっていう時もありますけども、まあ、スペースの問題もありますんで、実際その自分の立ってる位置でさえあればスローモーションで練習するっていうのもありじゃないですかね。まあボクシャー目指される方っていうのはやっぱりもうこういった武器っていうのはしっかり持ってると思いますので、ですからあとは自分の生活の中での練習になると思います。中にはなかなかですね、表立って練習できないっていう方もいるかもしれないんで、とにかくあとは自分なりにですね、スローモーションでもいいんでイメージしながら切れるようにですね、やっていただければいいんじゃないですかね。その思いっきりやってみたいという気持ちも自分の中で確かにあります。でもいろんな制約がやっぱりありますんで、そういったことを考えた時に、まあその本領発揮するのは本当の大きな苦難の時にですね、大きな苦難の時に思いっきりですね、まあ、発揮していただければいいんじゃないかと思います。それがためのまあ特殊なですね、まあ全財産いただけるということなんで、その時にまあ実力をですね、普段のこうやってスローの練習でもなかなか思うようにできない中の練習でも、その本当にその大きな苦難に入った時は実力を発揮できると思いますので、
ぜひぜひ自分に合った練習で継続していただければと思いますね。本当にボクシャーが18名、あとプラスアルファ何名か出ると思いますけども、皆さんそれぞれ特色がありますので、でそれがための全財産なんで、そんなに、なんていうんですかね、神経質になることはないんじゃないかなと思ってますね。ですからとにかく5つのことをしっかりやっていただいて、あとは自分なりに練習していただければいいんじゃないかなと思いますね。参考にしてみてください。今日は以上です。ありがとうございました。